ひよりんごでーす。今日の動画は、今日はですね、セブンイレブンに行ってきたので、ついでにお昼ご飯も買ってこようかな、というかお昼っていうか、もう今7時なので夜ご飯なんですけど、買いに行ったんですよ。なんでセブンイレブンに行かなきゃいけなかったかというと、水道代が払えてなくて、なんかもう何日までに泊まりますよみたいな通知がやってきてしまって、急いでね払いに行きました。もう本当に水道局の方にはご迷惑をおかけします。直ちにカードからね、引き落とされるようにしました。もうね、やっぱり自分で行くのはね、本当に忘れちゃう。なんかここの期間のを払ってなかったけど、もっと先のやつは払ってたのよ。だからここは抜けちゃってて、何月何日までに止めますみたいな、やばいと思って急いで行ったんです、支払いに。で、そのついでにお腹すいたなと思って、じゃん、こちら、こちらがですね、スモークサーモンとバジルの冷製パスタ510円のものを買ってまいりました。そしてピリッとカラッキューあ、カラッキューだピリッとカラッキューというね、ものを、ちょっとピントがね、暴走しておりますけれども、ピリッとカラッキュー、キュウリです、もう食べていきたいと思います。これが夜ご飯になります。一緒にご飯を食べていこうの久しぶりのコーナーでございます。もうね、すっぴんでやらせていただいてて、なんかね、またちょっと荒れては来てて、なんか絶対マスクだわ。さ、スエル系のマスクあるじゃん。ちょっと、なんかなんて言うんだっけ、あれ。ふなんとかみたいな。使い捨てのマスク。で、ここがね、私、頬骨が出てるから多分スエルんだわ。で、ちょっとね、またニキビっぽくなっちゃったので、比較的家にいるときは、メイクは本当にしないでいようと思っています。今日もこれを食べたらもう私の仕事は終わりなので、もうガス代が払えたという、ガスじゃない、水道代が払えたということで、もう本当にハッピーなので、今日はもうこれを食べて寝るという感じでございますがこちらいただきたいと思います。あ、私の大好きな、じゃん、レモンティー。もっとね、大きいのが欲しかったんだけどなかったから、こちらのレモンティーもいただきたいと思います。ということで、みんなで食べようのコーナー、いただきまーす。なんかさ、食べるコーナーっていうか、食べる動画好きですって言ってくださる方がとってもたくさんいて、すごく嬉しいの、ありがとう。私もさ、一人暮らしだからさ、やっぱり一人でいるとこんな喋ってないわけよ。なんかぼーっとさ、 YouTube とかさ見ながら食べているわけでございまして、私ね、最近渡辺直美さんの YouTube とかが大好きで、本当にずっと見てるんだけど、渡辺直美さんの YouTube か、あと音鈴ちゃんっていう、インスタグラムで活動されてる方なのかな、双子ちゃんのインスタライブとか、もう本当に可愛くて、お母さんがめっちゃ可愛いので、お母さんとお友達の大臣さんっていう方のと一緒にやってるインスタライブとかを見ながらご飯食べたりしてて、本当に誰かの声を聞きながら食べるって幸せだなと思いますね。なんかみんなもお気に入りの方とかいるの？なんかルーティーンというか、もうこの方をいつも見るよみたいな、いるのかしらっていうことで食べたいと思います。私ね、バジルソースが大好きなの。見て、下手なんだけど、もうこれ引っかかっちゃうよね。見て、バジルソースもいいとこぐらいバジルソースかかってる。なんかさ、冷製パスタのパスタってなんでこんな細くてさ、すぐほぐれるんだろうね。すごいって思う、この画期的。すぐさ、くっついちゃうじゃん、麺って。オリーブバンバンぶち込んでる感じなのかな言葉遣い気をつけてありがとうございます。ということで、何のありがとうございます、いただきまーす。美味しそう。これ箸で食べるのかな、箸しかついてなかったんだけど、いただきます。私ジェノベーゼとか大好きなんだよね、このサーモンも一緒に。おいしい。おいしいですね。見て、このプリン。もうね、私行かなきゃいけないの、美容院に。でもさ、なんかもう女子力ってさ、どうやってみんな維持してんの、本当に気になる。
美容室もさ2ヶ月に1回ぐらいしか私は行ってなくて、1回行ったらさ2ヶ月間はやんなくていいわけじゃん。なのに一瞬で2ヶ月経つの。月日の流れが早すぎて、それだし、あと脱毛ね、もう脱毛問題は本当に、いつまで通うんですかみたいな、なんか永久脱毛とはって感じじゃない。永久脱毛ってさ、一生通うもんなんだろうね、本当に。なんかなんだろう、ツルッツルで生えてこなくなりましたって方っていますか？なんか私は3ヶ月に1回ぐらいしか行かなくてよくて、医療脱毛とエステ脱毛両方やってるんですよ。でエステは全身なので、医療は脇と VIO だけやってるんですけど、まあ終わらないし。でね、私本当に苦手なのよ、そういうの。苦手っていうか、もう行くことがめんどくさくなっちゃうんだけど、行くのがめんどくさくなると一回キャンセルとかしちゃうとね、次の予約取るのがもう億劫でしょうがなくて、もう予約が全然取れない。だからエステ脱毛なんてもう半年どころじゃないと思う。もう8ヶ月、9ヶ月は行ってなくて、もうこれの動画を撮った日にね、予約したいと思います。もう絶対行こうと思うんだけど、全然行ってないから。でも、なんか、10代の時とかよりは毛が少なくなったっていうのはわかる。これが脱毛のおかげなのかっていうのはちょっとわからないんだけど、10代の頃より毛は薄くなったの、多分年取ってきたっていうのもあると思う。なんかお母さんとかも毛深かったけど、年を取って毛深さがなくなってきたみたいなこと言ってたから、昔確かだから多分ね、年齢も関係あるんじゃないかな。なんかもうピンピン若い子とかはやっぱ一番気にする時期にさ、一番生えてくるよね、毛ってね。ほんと女子力ってどうやって保つのって感じ。あと松江くね、あ、違う違う、松パ、あと松パもよ。松パも1ヶ月に1回でいいのに、もう全然1ヶ月に1回いけてない、全然いけてない。美味しい、これ。7時とかに食べると夜寝る前とかにお腹空いちゃうんだよね。7時って普通なのにね。うん、美味しい。次の髪色どうしようかな。なんか私ピンク系が結構好きで、いつもやってるんですけど、長さもね、なんか結べるギリギリの長さとかで行きたい。でもショートで行きたくて、エクステつけたいとか思う時もあるんだけど、まあ毎日のお風呂のこととか考えるとね、乾かすのもめんどくさいしね、ねえちょっとどうしようって思いますよね。すごく美味しい、これチーズも入ってるんですよ、チーズ、それも美味しい。うん、ウォーターサーバーの水がないよってチカチカしてます。変えなきゃ面倒い。
なんかさ、辛くないって思ってたんですけど、鷹の爪と一緒に食べたらしっかり辛い。うん。ということで、ごちそうさまでした。今回買ったセブン、久しぶりにセブンのお弁当系を買ったんですけど、すごく美味しかったので、ぜひ気になった方は食べてみてください。ということで、本日も一緒にご飯を食べようでした。みんなも食べ終わったかな、大丈夫かな。ということで、終わりたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。よければグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。皆さん本日もお疲れ様でした。今日はどんな一日だったでしょうか。もうね、美容院の予約今取ろうって感じ。5月、でもさ、緊急事態宣言だよね。ちょっとそこがね、困ってるところ。皆さんはそういう時って、やっぱ家で染める？まあ家でいいんだけどさ、一回ぐらいは。一回おきぐらいにはちゃんと美容院行きたいよね。痛みまくってるから、考えます。おやすみ。